私の専門は超ひも理論なんですけども、超ひも理論というのはもともと素粒子という、まあ、我々のこう世界宇宙体全部を形作っているもののが究極的にはどんな小さいものからできているのかと、それをまあ素粒子と呼んでいるんですが、その素粒子が実はひもみたいなものなんじゃないかという仮説を超ひも理論と言っています。でそれが私の研究の対象なんですが、実はその超ひもの動きとか、その動きを作っている方程式、そういうものを研究していくと、それは実は素粒子のためだけではなくて他のいろんなものに使えるということが最近明らかになってきています。で特に面白いのは、例えば宇宙の銀河の中心にあるブラックホール、あれは重力がすごく強くなって光さえも出てくることができないという、そういうものです。超巨大なもので、それと我々が日常生活で使っているような、こう電気の流れとか、そういうものの方程式は実は同じところにあって、でブラックホールのことを調べると、こう電気の流れが分かってしまうとか、で電気の流れの実験を進めるとブラックホールに関して分かることがあるとか、そういうとても不思議な関係が最近見つかってます。で私は特にそういう研究を今やってまして、面白いのは素粒子の人とも、まあ、研究者として話ができるし、宇宙で観測をしている人とも面白い話ができるし、一方こう物質、新しい物質を発見してこう電気が流れやすい超伝導の物質を開発している、そういう人とも話ができて、その人たちと話をすると、実はこっちの人たちのこう利益になるような方程式を通じて、こう科学のこう橋がかかってこう行き来ができるような、その橋を作るっていうところがとっても楽しくて今研究をやっています。で今後の研究がどういうふうに進むかっていうのは全くわからないんですけども、ひょっとすると新しい物質を作り出すためにブラックホールのような考え方が役に立ったりとか、でそういうふうになると、なかなか素粒子という非常に小さいものというのは直接我々のこう社会にはすぐに役立たないと思われがちですが、いきなりそこはジャンプしてですね、素粒子から大きいものを作らなくても方程式というのを通じて社会に役立つということがあるかもしれないなと思って楽しく研究しています。